こんにちは、北村チャンネルです。この動画では今カメラの北村でどんな単焦点レンズが売れているのか、2022年2月の売れ筋ランキングトップ5をご紹介したいと思います。それでは早速第5位からの発表です。第5位はニコンのニコール Z40mmF2 という結果になりました。お求めやすい価格で開放 F2 という明るさ、ボケ、そして高解像を楽しめるマキエレンズ的な存在です。 AF 駆動には新開発のステッピングモーターが採用されて高速高精度な AF 制御を実現。またピント位置によって画角が変わってしまうフォーカスブリージングを抑制する設計となっていて、動画撮影にも配慮されたレンズになっています。 DX フォーマットをお使いの方は 60mm の単焦点レンズとしてお使いいただけますので、ポートレート撮影などにいかがでしょうか。続いて第4位はキヤノンの RF50mmF1.8STM という結果になりました。こちらはキヤノン RF マウントのマキエレンズです。レンズ内手ブレ補正の IS は非搭載ですが、 EOS R5 や R6 に装着するとシーパ規格で7段という手ブレ補正効果が得られます。小型軽量で機動性と携帯性に優れていますので、気軽に取り歩ける一本としておすすめのレンズです。またこちらのレンズは北村のお得な買い替えサービス特特交換の対象商品となっておりますので、この動画の概要欄に記載している URL のリンク先をぜひご確認ください。続いて第3位は富士フイルムの富士のレンズ XF35mmF1.4R という結果になりました。これでこちらのレンズは3ヶ月連続で3位ということで、富士フイルムの X シリーズユーザー間で大変注目を集めているレンズです。このレンズの開発を担当した方の話によりますと、無限遠ではシャープに、そして近距離では背景が柔らかくぼけるようにあえて収差を残すような設計をしたということで、全域で高解像を求めなかったことが個性となって神レンズと呼ばれるゆえになっていると思われます。そしてこちらの商品も特特交換の対象商品となっておりますので要チェックです。そして第2位はキヤノンの EF50mmF1.8STM となりました。4位のキヤノン RF マウントに続いてキヤノン EF マウントのマキエレンズが第2位となりました。明るいレンズならではの大きなボケ味という醍醐味、そして室内など薄暗いシーンでシャッタースピードを速くできるというメリットをこの価格で体験できるのがこのレンズのポイントです。カメラを買った時についていた標準のキットレンズしか使ったことがないという方に、初めての単焦点レンズとしてぜひお試しいただきたい一本です。そして2022年2月の第1位はキヤノン RF16mmF2.8STM という結果になりました。前月に引き続き2ヶ月連続での第1位です。3万円台という価格で標準レンズとは明らかに違う超広角の表現を楽しめるということで、 EOS R システムユーザーから高い人気を得ているのも納得です。小型軽量で携帯性にも優れていますので、お出かけにも持ち出しやすく、眠らせることなく使い倒せるレンズだと思います。以上が2022年2月の結果でした。気になったレンズがありましたら北村ネットショップで最新情報をご確認ください。またお買い替えの場合はお持ちの機材を下取りに出していただくと大変お得です。下取りはお近くのカメラの北村店頭でも北村ネットショップでも受け付けできますので、ぜひご利用ください。